東京ドームシティ。はい。はい。今何時ですか。何時ですか。9時45分です。おお。こんな時間までどこに行ってたんですか、あなたは。今日は私は東京ドームに行ってきました。言わずもがなのね、うん。ずっと出してるでしょ。うん。ライブです。ドームね、行ってきた。初めて行ってきた。そうだよね、うん、いや俺もねドームは行ったことないんだな実は。あ、そうなんだ、うん、行ったことない。なんかそう、後楽園とか何だっけ、東京ドームシティ、うんうん、とか、まあ、一応あそこ場外馬券場あったりするから、あとね、うん、そう見た、うん、そこでなんかちょろっと行ったことある、そこら辺行ったことあるぐらいで、ドームで行ったことないんだよね中にね。うん、いや行っちゃったよ。あ、そう。どうだった、うん、ドーム。ドームって感じだ、ね、ドームって感じだった。いやでもなんかほら、うん、あんまりこう外周しないからさ、うん、そのよくいわゆるさ東京ドーム何個分みたいな、うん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 、いうほどの広さかどうかは外見からわかんないけど、確かに。そう、何個分だった。東京ドームだから何個分だよ。そうでも、うん、あのやっぱ中入るとね、うん、おぉみたいな感じだった。へぇー。え、前回さ、Kアリーナ行ってきたじゃん。うんうんうん。どっちがどうだった？ねー、うん、なんか、うん、正直、個人的にはね、うん、やっぱ Kアリーナの方が好き。あ、そう。キャパがどれくらい違うんだっけ？どのくらい違うんだろう。まあ、多分、明らかドームの方が多いよね。明らかドームの方がもちろん多いとは思うんだけど、うん、まあ、だからこそ、会場広いし、うんうん、やってることの何だろう、豪華さというか、うーん、やっぱクオリティそのセットとかのクオリティはやっぱ上がってる、上がるよね。その広い分さ、うんうん、できることが増えるし、うん、っていうのはやっぱり東京ドームすごいなって思ったけど、うん、やっぱ広い分あの音がいいかっていうと良くない。あ、そう。比較的ね。うん。多分実際に歌っている音とこっちに聞こえてる音に時差があるから。あ、そんなに？そう。結構その踊ってるダンスと聞こえてる音がずれる。あ、そんなに？若干ね。うん。すごいこう一国道さんみたいな、うん、もちろんあれじゃないけど。うん、ああ、やっぱずれんだなってぐらいはわかる。あ、そう。ちょっと違和感あるって感じ。うん。へ、うん、そう。だからやっぱ、Kアリーナがさ、やっぱその音楽をするために作られてるっていうコンセプトらしいじゃない。うんうんうん、うん。だから、Kアリーナがいいんだよね、多分。あ、そういうことね。特別いい。そう、ドームが悪いっていうわけじゃなく、うん、そう、それの後だったから余計、なるほどね。なんか目立つというか、気になっただけで。うんうん。うん、うん。うん、そういう意味ではやっぱ Kアリーナがいいなとか思ったし、うん、ライブもできるけど、うん、一個の音楽に没入できるような空間に作られているわけではないから、うん、人がこう歩くと、うん、ボンボンボンみたいな座席の揺れみたいな、あ、へー、座席が立ってるところの揺れがあったりとか。あ、そう。没頭して見てればいいんだけど、それは集中力の差だと思うんだけど、うん、気になるタイプの人なの私、そういうのが、うんうん、そうだから誰が来たんだなみたいなぐらいが分かる。しかもそうちょうどね、うん、あの通路のすぐ横の席だったの、うんうん、で結構こうやっぱいろんな合間合間にお手洗いに行く人とかもちょこちょこいて、うんうん、やっぱそういうので余計ね、うん、感じることが多かったっていうところではあるんですけど、さっきなんか寝る前というか子供たち寝かしつけるとき地震はあったけどね。え、マジで？うん、そう。いやいや、そんなもんじゃないよね。それが感じられたかどうかっていうところではないの。どれくらい遠かった？この座席でいうとそのステージまでの遠さは。あ、意外と、うん、下手したら、うん、あ、代々木よりは近く見えてるかな。さすがにあれだよね、なんかその野球でいう外野席的な感じのところ、そのなんか内野っていうかそのさ、あの
野球する地面のところから見るわけじゃない。アリーナではない。アリーナ、いわゆるその野球をしている地面の席を、うん、がアリーナ席で、うん、で その外野、うん、席みたいなところが、なんだっけ、1階か、うん、なって言ったんだけど、1階の席だったの。うん、でもまあ一緒に行ってたお姉ちゃんは、うん、あの安室ちゃんとか近畿とかのライブを見たことがあるらしいんだけど、うん、その時も本当に上で見たらしいから、それはそれよりはもちろん全然近く感じてはいたんだけど。あ、そう、うん、そう。でも演出的にもいろいろあって、うん、にまあ、若干肉眼でもちょっと表情は分かりますよ、うん、あ、へえ。あ、もうコンタクト入れてるからっていうのもあるけど、そんな問題いや、そのくらいだっとよ、うん、へえ、うん、もう意外とと思った。まだね、うん、あの明日もあるし、うん、大阪だっけ、京セラドームか、京セラもあるから、うん、言えることと言えないことがあれなんだけど、うん、ほぼ言えないよね。そうだよね、ほぼ言えないんだけど、うん、感動する、感動する、感動する。へえ、じゃあまず中身の前にちょっとさ、はい、あの昨日さ行く前にあのグッズ見てたじゃん。ああ、買ってきたん、なんか買ったよ、うん、ビーファーたちが考案したグッズね、うん、その中でね、うん、何買ったと思う？もう多分昨日行ってたやつでしょ、はい、ジュノン君なんで言っちゃう。そう、こちらを買いました。おお、サウナバッグ、サウナバッグね。意外と思ってたより大きめだったね。うんうんうん、縦20ぐらい、確かに。で、で、あ、待って、ロゴ見せて、ロゴ見せて、ロゴ見せて、ロゴ、ロゴ、そう、あの湯船のやつ。あ、かわいいね、かわいいよね、うん、B がお湯入ってます。で、J のチャーバーが、あ、亀のやつね。そう、うんうん、ビニール地なのね。うんうん、で、ここがなんか網目になってて、うん、あ、水がちゃんと落ちますよってやつね。そうそう、落ちますよってなっていて、うん、詰め替え用のやつがまずありますよって、うんうん、シリコンのやつ、シリコンのやつ、うん、あ、気持ちいい。あ、そう、ちょっと待って、あ、本当だ、あ、気持ちいい。 ね、 ね、ジュノクの匂いするか嗅いでみて。しな、すっげえシリコンの匂い。シリコンの匂い、そう。すっげえシリコンの匂いだよ。90ml だって。うんうん。なんか本当、なんかジュノクも自分で使ってるって言ってたけど、なんか使いやすそうだね。うん。あ、本当、口がでかい。本当だ。10円玉ぐらい。え、これ普通になんかあれじゃん、旅行のさ、子供たちのあれに入れていけるじゃん、今度から。子供たちのあれっていうか、私のあれだよ。あ、そう。子供たちに使ってよ。使わねえよ。使わねえよとか言って。使うわけねえだろ。すみだのちょっとロゴを表にしてほしい。あ、ごめんなさい。はい。そしてロゴをかぶさないでほしい。え？あ、ちょっと黒から見れないか、どっちにしろ。そして。うん。サウナハット。サウナハットね。ついに我が家にもサウナハットが来たか。そうだよ。うん。あ、へえ。え、それは普通に布、布地？な、布、フェルト地かな？フェルトって感じ。あ、え、これ、こういうもんだよ、サウナハット。あ、そうなんだ。あ、しかもちゃんとここにもね、あの、ビーファーストの。あ、そう。あ、で、あの、後ろにさっきちらっと見えた、その、あれか、その、ポッケね。例のアクセサリー入れ。そう。アクセサリー、あ、まあ、でも結婚指輪とかでもね、うん、ちょっと邪魔だ、邪魔っつかなって。うんうんうん。熱くなっちゃうみたいなね。そう、個人的にね、いつもね、こう手につけるさ、ロッカーの鍵、なんか邪魔だったからさ。あ、邪魔だね。あ、ほんと結構深いね。うん。深めに作ったって言ったよね。なんか兵隊さんみたいになってるよ。イエーイ。へえー。ちょっとまあサウナに入れるのはいつかなとは思うけど、うん、先に使ってあげるよ。喋んない、喋んない。しません。うーん、ポッキもついてて、うん、って感じですね。ちょっと中身して、こんな感じ。それ下抜けてないんだよね。抜けてはない、あの、うん、メッシュの、うんうん、なんかそこがそこになってるからっていうやつ。ね、カメラ越しに見ると普通なんかそこ抜けてるよ、ね、抜けてるように見えたね。うん、ね、あ、でもこれ本当これくらいサイズだったらさ、うん、なんかオフィスでも使えそうだね。確かに。うん、普通に小型パソコンだったら入りそうだもんね。いや、
ヘリ入らないんじゃないか。入るんかな、まあ、小型のパソコンね。小型ね、うん、縦にしたら入るか。縦にしたらって、まあ、縦は入るね、うん、確かに。いやでもちょうどいいよね。なんか別にサウナはしばらく行けないっていうことは分かってるけど、普通に旅行でね、うんうん、使いたいなと思います。確かにね。はい、はい、買いました。はーい、はい、まあそんな感じでね、周辺のことは分かりましたけども、うん、肝心の中身の方をちょっと聞いてみたいもんですね。ね、中身ね、うん、いやだからまあ本当に何も知りたくない人は、うん、ここもから見ないでいただきたいんですけど、うん、でもやっぱりこれからね、うん、まだライブは続くので、うん、こうあんまり詳しくは喋らないつもりですが、うんうん、でも分かってることで言うと、うん、インスタでもね、うん、発表されてたけど、私が見た時は、うん、まあ、新曲が、あ、え、インスタでそんなの出てたの？出てます。あ、マスタープランっていう曲名は、へえ、マスタープランっていう曲名の曲はあなた聞いたの？は、嘘やん、やばいね。相変わらず新曲発表のタイミングの引きいいね、本当に。いやね、やっぱあ終わっちゃうかなっていう感じだったのよ。まあ、うん、まあ、ちょっとやっぱざっくり言うと、うん、ケアリーの公演にこう引き続きみたいな感じだったから、うん、まあ、そういうコンセプトだったからね。ケアリーって人は雰囲気わかると思うけど、うん、だからやっぱそのあケアリネで見た見たみたいな部分もあったりはしたんだけど、うん、で終わり方とかも、うん、ああそうやって終わっていくんだ、おおおみたいな感じだった。全然わかんない。あれはワンピカードのやつはだった。え、なんかさ、なんて4月の後半にさ、あの高校サッカーのやつとともにさ、そう、まだ発表されてない3曲で計4曲が出るじゃん。で、あの多分ワンピカードとマスタープラン、うん、と、もう1曲は今回はないないか。ない。あ、そういうことね。じゃあ謎の1曲がまだ残ってるんだ。うん、でそれで言うと、うん、多分ほぼ全曲聴いてんじゃないか、うん、ぐらいな。え、今回のやつでってこと？そう、あ、今回のやつ、この東京ドーム公演で、そう、大体その発売された曲がほぼ聴けたってこと？は、うん、あ、あの発売っていうか、その最近がどうのこうのじゃなくて、うん、ビーファの持ってる全曲の話、うん、すごいね。へえ、あ、そう、うん、何時間あったんだっけっていうか、何時間だったんだっけ。開演5時でしょ。5時、8時には出てた気がする。え、でも多分、うん、そのおしゃれで言ったら、うん、このそのビーファーのマスタープランが出たよっていう発表が出てるのが8時20分なのよ。はいはいはい。多分これに合わせてんじゃない？まあ、終演後なのか、うんうん、だからそのぐらいまでやってたんだろうね。あ、そういうことね、うん、3時間中か。あ、そう。いやー、よかった。ちなみにさ、うん、あのそのワンピのカードのやつ、セットセールだったっけ、なんか名前これ忘れたけどさ、うん、なんか割とこうなんかポップな感じ、ポップな感じとかこうアップな感じだったじゃん。うんうんうん。マスタープラン何系、どんな感じだったの？ね、え、あの上がり下がりどっち？うん、え、そこが分かんないぐらい。あ、うん、あのもちろんバラードみたいな感じではないです。うんうんうん、なので上がり系、上がり方向なんだけど、うん、なんか。こういうことでもない、なんかこういうことでもない感じ、うん、ちゃんと踊る、ちゃんと踊る、うん、ちゃんと踊る、あのメインストリームバリに踊る。あ、そう、だからなんかそっちかな、方向としては。うーん、なんかブンブンバックとか、うん、でもなく、うん、スクリームでもなく、スクリームでもなく、うん、な感じ。なんか私個人的には、うん、なんかあえ日本って感じがしたんだよね。すごいね。わわーというか、え、長渕剛ってこと？違う。ニューチャプターとも違う。あ、全然違う。あれはまあ別にあれか、プロモーションビデオはそのだけか。ニューチャプター、ああ、ああ、ああ、全然全然のやつね。うん、うん、それはもう完全にわじゃん。うん、なんかそれよりも、うん、もうちょっとわじゃないんだけど、うん、
和に感じる、なんて言ったらいいんだ。え、ちょっと体で刻んで一回、あのリズムを思い出して体で表現してみて一回。え、うん、え、うん、ちょっと覚えてる範囲でちょっとせーの。え、わかんない。どういうこと。え、ちょっとむずいんだよ。いや、むずいんだよ。むずい、とにかくむずい、うん、複雑な味がする料理みたいな感じ。複雑な味がする。あ、そう、うん、ちゃんと内容も含めてもう一回聞いてみたい、うん、正直。確かに、まあ、今分かってるのは和ってことと和っぽいってことと、メインストリーム寄りってことと、長渕剛ではないってことね。ではない。あ、そうね。本当かな。でも聞いてみたらメインストリーム寄りでもないんだろうな。あ、そう。実際ね、プロモがつながりそうな感じはするような感じでもなく、でもなく。あ、そう、うん、いや、何それ、ちょっともう全然分かんないから、早く、ね、YouTube 出してほしいわ、早く、ね。PV が見てみたね。でした。わかりました。ちょっとじゃあもうこれが先でも深掘っても多分そんなにね。そう、ないの。メールに迷うだけだから。もう何もない。そう。まあね、うん、そんなこともあるんだけど、まあ定番のね、ちょっと個人的に気になってるのはさ、今回のりょうきくんクイズ。ああ、うん。シャイニングワンね。シャイニングワン何言ったか。それがさ、うん、あれ、それがさ、いや正直、うん、聞こえなかったの。聞こえなかった、どういうこと？いや、だからその、うん、ハウリングっていうか、その、うん、やっぱ声がワンワンしちゃうのよ。そのマイクの音がフワーンってなっちゃうから、あ、知ってる曲だからこそこう聞いてるけど、うん、理解してるけど、うん、とか、ちゃんと MC として喋ってるのはもちろん聞こえるんだけど、うん、なんか音楽の中で喋ってることとか、うんうん、たまにこう煽りのさ、うん、プチュヘンズアップみたいな時とかもあるじゃん、うん、ライブとして、うん、はいはいはい、それもなんかどこの人に言ってるみたいな、うん、アリーナの人なんとかとかさ、1階席の人なんとかとかっていうのは曲中にやってたりもするんだけど、うん、いつもね、うん、なんかそれが聞こえなくて今回、マジで、私はね、聞き取れなくて、うん、もうとりあえずみたいな感じだったの。だからそのりょうきくんのそれも聞こえなくて、いや、俺完全にさ、それがって言われる前にさ、自分の中で答えを2つ出そうと思ってたのよ。あ、なんだったの？え、まあ、季節的にひな祭りか、あ、花粉か。そう、この絶対2択だなと思ってたの。シーズン的にね。そう。でも、おそらく、うん、まさかの、うんうん、なんか既存のセリフだった気がする。うん、え？え、もう、曲の通りってこと？そう。あ、そう。おそらくね。え、ちょっとなんかもし聞こえた方いたらコメント欄に書いてほしい。ちょっとめっちゃ気になる。本当教えてほしい。へえ。え、ちなみに既存の曲のさ、普通のセリフって何だったっけ？ね、私もちょっと。Can you feel it？ って見てない。あ、そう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 、ね、感じてるみたいな感じだよね。そうそうそう。うん、確かそうだった気がする。私にはそう聞こえた。なるほどね。うん。そこがそう、そう、だからちょっと全体的に、うん、うん、うん、っていう時があって。うん、なんかこうずっと乗り切れなかったというか、うん、ちょっとこう冷静になる部分もあったりとかして、っていうのはありましたね。まあ、ただけど良かった、良かったでしょ、全体として。もちろんもちろんもちろん良かったです、良かったです。あ、いいな、良かった、感動した、本当に感動した。え、誰か泣いた今回？あのね、うん、泣いてる、泣いてる、しゅんとくん。あのね、うん、言っていい？いいよ。聞きたくない人は聞かないでください。うん、シュンと、うん、リュウヘイ、あ、複数？レオ、うん、あ、ソータくん、うん、ジュノン、ほぼみんなだね。ああ、そう。そうなんですよ。やっぱり、うん、なんていうの？今回のその、このドームが、デビューしてからのこの3年の中で、うん、ちょっとまあ一個の最初の目標みたいな感じで積み上げてきたみたいなのがやっぱあるだからこそ、うん、だとらしいんだけど、うん、まあ、それをベスティも感じるし、うん、本人たちもすごい感じてたし、うん、まあ、演出的な部分もあったし、うん、まあ、含めてだよね。だって今日初日でしょ。そう。いや、それは泣くよね。泣くよね。うん。いや、まあね、初日とさ、一番最後の、うん、まあこの2回はちょっとやっぱ泣くよね。いや、ほんと。うん。ほんとだよ。
そう、だからそれが本当に、うん、で しかもこ、ま、これまじまた個人的な話になるんだけどさ、うん、でこの3年間の中でさ、うん、私もソータが生まれサツギが生まれとかってしてるじゃん私たちも、うん、なんかやっぱ同じ感じになっちゃうんだよね、うん、なんか立っちゃってる感じですよドームに一人あそうこうこう子供を小分けに抱えてドームに立ってる気分なんですあすごいちょっとよくわかんないや本当に、うんうん、進まなきゃみたいなそうだね、うん、そんな感じ、うん、そっかいいないやよかった、ね、いやそうなんかねちょっと、うん人ってなんとなくさ学校とかもあったりするから、うん、3年区切りみたいな、うんうんうん、あるじゃない、うん、あれをちょっと一個感じるよねなるほどね、うん、ここまで来たか1回みたいなそうだね、うんまあ、どうまで来た3年でどうまで来たかすごいよねいやすごいよだって推しの子ってアニメでさあの見てたらさあのやっぱドームに立つってすごい特別なことらしくてさいやそうだよねそう特殊な会社を通さないとそもそも抑えれないし、うん、そうとかなんかそういうことを、まあ、推しの子の中では言ってたけどさ、まあ、それをしっかり信じてるんだけどドームに立つってことは、まあ、とにかくすごいことらしいよアーティストとしてはそりゃそうだよね審査されるらしいし、ね、普通にお金払ったらそうお金払ったら出れるもんじゃないらしいようんねねそれを叶えてくれてうんそれを見せてくれてうんそしてまたね、うん、これからねどういうことをしてくしてかしてくれるのかなみたいな ね楽しみですねそうだねまあでも個人的にはね今度のさ出番自分そう、うん、で多分マスタープランが自分の中で聞けるんだろうっていうもうね そこの期待がねもう出てきたからちょっと楽しみになってきたわ私まあやるかなまあやるかなやるでしょやってくんないと困るよこっちとしてはさ言ってないんだからだって2回うんやってくんないとマスタープラン合わない合わない気がする嘘フェスに合うかな分かんないその1回だけしか聞いてないからメインストリームとマスタープランが同じフェスの中でやったらどうって感じなのなんかさ、うん、なんて言うんだろうなやっぱフェスって基本こうも盛り上がろうじゃないけどさ、うん、そのフェス独特のライブ感みたいなのもあったりするじゃん確かにねそこに合うのかなって正直やっぱ思っちゃうは思っちゃうああそう、うん、ちょっと不安になってきたぞいやわかんないやるかもしれないけどね、うん、もちろんあでもじゃあ確かにそっ なんかコンセプトがねだったらそれこそワンピースのセットセールの方が合う気がする、うん、あそうだよねうん、うん、とかねそっかうんまあまあその時はまた交互期待って感じですねそうですね、うん、いやうんご苦労だったワンオペまあね、うん、こんな感じで楽しませていただきました、うん、はいありがとうございました、うん、ということで、うん、次はジャパンジャムかなうん、うん、ちょっとそれまではまたブラウン管じゃないけど、うん、プラズマでプラズマクラスなんだっけクラスターじゃないなんだっけプラズマテレビプラズマテレビプラズマテレビってもはや言うのかな液晶テレビで液晶テレビ、まあ、いや、うん、テレビでテレビなどで楽しみたいと思います、うん、はい、はい、楽しかったんだねと思っていただけたり、うん、東京ドーム行きたいと思っていただけた方は、うん、グッドボタンですとかチャンネル登録とかいただけますと幸いでございます、うん、はい励みになります、うん、というわけでまたお会いしましょうはいそれではなんだっけ次やもうちょっとなんか感動しすぎて。